話だったんですけれども、特に印象に残ったのは、ストレスを感じている、ストレス反応が起こっているということは、自分にとって大切なものが近くにあるのかもしれないよっていう話がとても印象に残りました。それに対して、それが手に入れられるようにとか失わないように体が応援してくれてるっていうことが、今までの自分の経験を振り返りながら、あの時はこうだったのかなと思いながら聞かせていただきました。20周年記念パーティーに呼ばれていた時にね、有名な武田さんですか。組織で働いている人にぜひともお勧めしたいですね。なるほどなるほど。はい、どんな人ですか？上司、部下？いや、もう上司も部下もですね。それとやっぱり一つの会社にいると営業していろんな人に出会っていて、自分は多角的な考えがあると思っている人が多いんですけど、実はそうではなくって、ものすごく決められた範囲の中でしかものが見えてないというのを本当に実感してますので、私は会社を辞めたのでね、やっぱりいる人にそういうところをぜひ意識できるように受けてもらいたいなと思います。できると思うからやる気になる。さすがに営業として日本一世界一を取った方だなと思いますね。で、経験から出てきたセミナーなので、すごい勉強になりました。で、本当に、心の中に響くような研修だったので、すごい楽しく、毎回毎回出たいなというような研修だったと思います。人は孤独が一番辛いんです。そうじゃなくて、人間同士がいい関係を作ってね、でお互いに成長していく、もう一番分かりやすいのは結婚ですよ。でストレスに対してどう対応するかとか、でそれからそれが自分の営業力にどうプラスに働くかとかいうことがそれぞれ納得いって、会社全体でそういうなんていうんだろう、仕組み作りに入っていくっていうんですか、そういうふうなことを考えています。要するに、僕はもともと社員の健康と教育っていうのがテーマなんですよね。で、社員の健康と教育っていうのはなぜそれに興味を持ったかというと、ドラッカーっていう人が言ってるわけですよ。その社会が変わる時は企業が変わるんじゃなくて、それこそその会社国を支えるね、医療健康の問題とそれから教育の問題がつってるわけ。それは本当にその通りだなと思ったんで、それをどうやって結びつけて、うまく組み立てるかってことをずっと考えてきて、で大体これでいけるだろうと、自分のやってきたこと全部がうまく活かせるんじゃないかなっていうものができたつもりです。